どうも、まさとです。今回は戦後恐慌と震災恐慌について解説します。大正の初期、日本の経済は非常に良い形でスタートを切ることができました。1914年の第一次世界大戦に伴って、日本の経済は非常に良くなりました。このことを大戦景気と言います。第一次世界大戦よりも前の話なんですけど、ヨーロッパはアジアに綿織物を売ることによって収益を上げていたんですね。しかし第一次世界大戦が始まると作って売る余力がなくなってしまうわけです。代わりに日本が綿織物を作ってアジアに売ります。それですごく大儲けしたんですね。さらには作ったものを海で運ぶ必要があります。海運業が儲かっていくんですね。さらに船の需要とかも非常に高まっていって船が爆売れしました。とにかく日本はものすごく大儲けだったんです。こんな感じで日本は非常に調子が良かったわけですが、好景気の要因となっていた第一次世界大戦が1918年11月に終了します。それですぐ大戦景気も終わるかとは思われたんですけど、意外とそうではなかったんですね。しばらく日本のものは売れ続けたんですよ。だから、ずっとこのまま景気がいい状態続くんじゃねとかっていう風に思っちゃったんですね。しかも景気がいいからバンバン物が売れます。値上げしても物が売れるから物の値段がどんどん釣り上がっていくんですね。この現象なんていうかというと、インフレーションと言います。大戦景気の時に日本はインフレーションが起こってしまったわけですね。インフレーション略してインフレというわけですけど、インフレにお金持ちが目をつけたんですよ。物価とかありとあらゆるものの値段が上がってるんだったら、土地とか株を今のうちに買っておいて、値上がりしたところで販売すれば大儲けできるんじゃねえとかっていうふうに考えたんですね。つまり転売することを考えるんですよ。例えばなんですけど、土地があります。この土地100万円したとしますね。この100万円の土地を120万円とかで販売するわけです。みんな土地買って転売して大儲けしようとかっていう風に考えてるんで、120万円でも普通に売れるんですね。これを150万円で売るわけですよ。高値で土地を買っても転売すれば儲かるわけなので、150万円でもやはり売れるわけですね。どんどんこれが繰り返されていきます。けどあんまり高くなりすぎるとさすがに売れなくなってきますよね。10億円とかっていう風になっていったらさすがに誰も買わなくなってきますよ。そうすると土地を買った人が大損するわけです。ものすごい高い値段で借金してまで土地を買っている人もたくさんいましたからね。ちなみに借金っていうのは銀行からするものです。転売屋は土地が全然売れなくなって借金が返せなくなるわけですけど、借金が返ってこなくなっちゃったんで、銀行の経営も非常に危なくなってしまったんですね。これ平成不況の原因となったバブルの時と完全に同じですね。同じことが大正時代にも起きていたわけです。さらに日本はインフレだったので、あらゆるものの値段が上がっていきました。こういう日本のものが値上がりしたタイミングで第一次世界大戦が終わるわけですね。第一次世界大戦が終わり、戦後復興を遂げたヨーロッパ諸国が、また新たに物を作り出してアジアに販売し始めるんですよ。そうすると、日本と世界の商品を比べた時に、日本の方が物の値段全然高くなっちゃってるわけです。普通に考えて同じものだったら、高いもの、安いもの、どっちのが売れるかって言ったら安い方が売れますよね。ヨーロッパのものばかりが売れるようになってしまって、日本のものは全く売れなくなっていきました。これが何かというと、戦後恐慌なわけですね。企業の経営、銀行の経営が非常に危なくなっていきます。さらには成金も没落していくんですね。日本の経済は大きな混乱をしてしまうわけですが、これを何とかするために日本銀行が動き始めるんですね。一応補足しておくと、日本銀行というのは銀行の中のボスのような存在です。日本銀行が潰れそうな企業に緊急融資するんですね。緊急融資っていうのは緊急でお金を貸してあげるということです。これでなんとか銀行は破綻せずに済んだんですけど、さらに1923年に日本に悪夢が再び訪れるんですね。それが何かというと、関東大震災でした。ギリギリ戦後恐慌を生き延びた企業も、これで完全に息の根を止められてしまったってところも非常に多かったんですね。この関東大震災に伴って引き起こされた恐慌のことを震災恐慌と言います。日本はもうめちゃくちゃ不況になっていきました。例えば会社で使っていた機械が壊れてしまったりするわけですね。機械を直すにしても、新しく買い直すにしても、やっぱりお金がかかるわけですよ。ただでさえ戦後恐慌でダメージを食らっているのに、そういう風に設備がぶっ壊れちゃったら、さすがに買い直す資金残ってませんよね。経営が継続できなくなる企業が続出してしまったわけですよ。ちなみに銀行から借金をしてどうにか経営を続けていた会社とかも潰れていくことになってしまいます。
そうすると銀行がやっぱり困っちゃうわけですよ。貸したお金が返ってこなくなっちゃうわけですからね。銀行は戦後恐慌の時にどうにか生き延びたところは非常に多かったんですけど、この震災恐慌によってまた窮地に立たされていくわけですね。ただ再びここでも日本銀行が動きます。企業の借用書を日本銀行が引き取ることにするんですね。どういうことかというと、銀行は企業にお金を貸していますね。例えば100円貸していたとします。いついつまでに貸した100円返してねっていう借用書を企業に渡しているわけです。この借用書を持っている企業はその期限までに銀行にお金を返さなきゃいけないわけですよ。けど企業はお金返したいんですけど、返せなくって困っているんですね。銀行も返してもらえなくて困っているわけです。それで日本銀行がこの企業が持っている借用書を回収するんですね。この借用書は俺が預かるから2年後までにこの100円返してねとかって言うわけです。つまり企業を返済期限を延ばすことによって助けてあげるんですね。けどこれだと銀行は貸した100円が返ってこなくなっちゃうじゃないですか。なので日本銀行はこの借用書を回収した瞬間に銀行に現金をあげるんですね。100円満額あげられないけど90円あげるよみたいな感じで、日本銀行は銀行にお金を渡すわけです。銀行はすぐお金が必要だろうから、日本銀行が代わりに企業からお金を回収してあげると。だけどすぐ回収できるわけではないから、日本銀行が企業の代わりに一回お金を君たちに渡すねとかってやるわけですね。で、日本銀行は2年後とか3年後とかに企業からお金を回収しようっていうふうに考えるわけです。ちなみにこの日本銀行が回収した借用書が震災手形と言いますからね、返さなきゃいけないお金の期限が引き延ばされたものだと思ってくれれば大丈夫です。しかしこの借金の回収がなかなか進まなかったんですね。日本銀行は企業から借金を回収するのにものすごく手こずりました。なぜなら大正時代が終わってもまだまだ恐慌は続いてしまうからなんです。この不況は昭和に続いていくわけですが、昭和の不況に関してはまた次回解説していきたいと思います。今回は以上です。また別の動画でお会いしましょう。ではまた。